ブラジル人って意外と遠慮します。Você vai comer? Não, vou Último pegar pedaço? metade. Passou mais no Costa. Come metade, me dá metade. Último pedaço de vergonha? Olá, tudo bem? はるみです。列に慣れてるんですよね。スーパーのレジの列とか銀行、そういうところでは何でもとにかく時間がかかるんですよ。遅いので、それが普通だからみんな慣れてる。レジとかでもなんかもたもたしてると、なんか日本人だと結構イラッとしてちょっとまだですかとか言いたくなるところも、ブラジル人ってあんまり文句言わないんですよ。レストランでなんか料理来るのが遅くっても、私とか結構短期だから「まだですか?」とかって聞きたくなっちゃうような場面でも、ブルーノとかもね「いやまあいいよいいよ」みたいな、なんか気を長くしてずっと待ってるんです。なんか特に日本人だと、自分がお客さんの立場だったら、まあ、お客さんなんだからお金払ってるんだからみたいな感じで「ちょっとまだですか?」とかもう30分も待ってるんですけどとかってちょっと嫌みったらしく文句言いたくなるようなもんでも、ブラジル人ってね結構そういうとこなんか文句すら言わないし、どっかで何か待たされてるような状況で、なんでそんなに待たされてるのかよくわからない状況でもただひたすら待ってるんですよ。病院で予約してて10時で予約してんのに11時になっても呼ばれない、そんな状況でもただただ待ってる。いやでも10時に予約して1時間も遅れてるんだから、もう明らかにこれ文句言ってもいいでしょ。日本だったら、まあ、日本にしても私アメリカに住んでる時だってとにかく「なんでなの?」って説明欲しいですよね。なんで遅れてるのか。でもそういう時もなんかただひたすら待ってる。逆に言うと待たせるのも平気なんですよ。まあ、例えば横断歩道とか渡る時に車が止まってくれた、なんか私とかせっかちだから車止まってくれたらなんかありがとうございますみたいな感じでさささささってなんか小走りで走りたくなるんだけど、こっちであんまり走って道渡ってる人とかいるけど、結構全然気にせずにのんびりのんびり道渡ってたりとか、あと例えば家に郵便物が来て、サインしなきゃいけない、家のゲートまで50メートルくらいある、もう郵便屋さんが待ってるっていうの分かってんの、インターフォンで。なんか、待たせたくないからタタタタって走る。そうすると郵便屋さんがね「いやそんな走んなくてもいいよ」って言ってくれるんだけど、でもなんか待たせてるの悪いし、そこにもう目の前にいるの分かってるからタタタって走りたいんだけど、こっちの人は全然そんなののんびりのんびり待たせても全然平気。さっきのレジの話にしてももうのんびりですよ。仕事が遅い遅い。でも全然なんかそんなの気にせず、でものんびり自分のペースで仕事しますね。そういうのを感じる場面がたまにちょこちょこあるんだけど、例えば携帯にしてもすごくねアプリとかを使いこなしてるこれはもちろん個人差あるんだけど、ずっと前の動画で SNSブラジル人って大好きなんですよとかいうそういう話したことあるけど、日本人って結構、好きな人は好きだけど、全然使ってない人は使ってない。ブラジル人は割とね平均的にみんな結構好きで、例えば日本人って iPhone 好きじゃないですか。ブラジル人からすると iPhone って結構憧れなんだけど、だからそこまでいいものはみんな持ってない。こっちって携帯電話高いし、多分使ってるもの自体は日本人が持っているものの方がいいと思うんです。携帯にしてもカメラにしてもパソコンにしても、それだけのものが安くで手に入るから日本の方が。ただそれをどれだけ使いこなせてるかっていうのは、多分日本人だって使える人は使えるけど、多分自分の持ってるものの力をあんまり発揮使えてない人もいると思うんですよ。その点ブラジル人って多分結構自分では手に入れるのが大変っていうものをこう高いお金を出して買うから、購入するまでに結構なリサーチをするんですよね。多分インターネットで調べるのもそうだし、口コミでどうのこうのっていろんな人とのとにかく横のつながりが大きいので、ブラジルってそういういろんな情報ですごく吟味して購入する。で自分の買ったもの、お金を出したものに対してできるだけたくさん活用してやろうっていう、そういうハングリー精神なのかな。本当のとこは分かんないけど、なんかそういうのを感じます。もうずっと前ブラジルに来たばっかの時、やっぱり食べる機会が多いからみんなでこう食べてる。私は特にその当時は特にポルトガル語が分からないでみんなの話の中に入れないから、
なんか目の前にあるものをつまんでるしかない。で自分食べるのも好きだし、食べてるとこう最後の一つになる。どうしよう、みんな喋ってる、あんま食べてない、なんか私自分ばっかり食べてるな、どうしよう、これ全部食べちゃっていいのかな、こうなんとなくやっぱちょっとここまで食べたものの最後の1個どうしようってなるんですよ。でブルーノに「ねブルーノこれどうしよう、食べていいのかな?」とかって聞くと「もう食べないよ食べないよ、どうぞどうぞ」って言うんだけど、でも最後の1個同じだとかって思ってふとブルーノに「ねブラジル人も最後の1個とかって気にするの?」って聞いたことあるんです。そしたらブルーノがまあするかもって。ほんでそこにいた他の人たちにも聞いてみたらね、これ最後1個残ってるけどどうする、誰が食べるみたいな話になって、でみんなにこう「食べなよ食べなよ」って言うんだけど、みんなね「まあいいよいいよ」って言うんです。もうその反応はもう日本人と変わらない。いやいいよ、もう自分が食べて自分が食べてどうぞどうぞみたいなその時ね、これ最後の1個だけどうっていう時のそのなんか顔の表情を見てたら、なんかそんなことを口にするのも恥ずかしいみたいな、欲しいけど取らないみたいな、そういうなんていう心の内をこう外に出すのがちょっと恥ずかしいみたいな表情でこう話してたのがすごく印象的で、そこんとこは日本人もブラジル人も変わらないんだなって思ったんですよ。なんとなく日本にはそういう遠慮とか空気を読むとかそういう文化ってもう当然のことのように浸透してて、こっちってもうあけっぴら何でもありみたいなそういうイメージだと思うんですけど、私もそういうイメージなんですけど、結構ね日本人と同じようだったり、時には日本人以上になんか繊細だなって感じること多々あります。多分文化的にねポイントが違うだけで、決して日本人は礼儀正しくて遠慮がちでどうのこうの、ブラジル人は全然そういうの気にしないしとか、気にしないわけじゃないんですよ。決して気にする、空気も読むし遠慮もするし、ただそのポイントがちょっと日本人とずれてるっていうだけで、時にはなんかこういう場面で日本人はこうするぞ、日本人の方がよっぽど図太いな、よっぽどガツガツしてるなって思うことも多々あるんです。さあということで今日はブラジル人って意外とっていう3つの事柄を紹介しましたがいかがでしたか。もし確かにとかへえそうなんだとかそう思われたらぜひいいねを押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。ではチャオチャオベージュ。